はい、皆さんこんばんは。今日はね、ピックアップガチャが来ています。特に引く必要なし。以上、バイバイ。はい、さすがにこれで終わるとなんでやって言われると思うので、ちょこっと説明しますね。はい、ピックアップガチャ、中身がマジンジャファー、ユーモラスドロッセル、アイドルデール、マウイ、アリオ、ジシン、バスカットル、プリークリー、バネロペで、ラストショーが曲付きのサプライズエルサとなってます。で、コレクション目的の方はもう僕に聞かなくても、もうコレクションっていう答えが出てるので、もう引いてください。はい。で、コイン稼ぎとスコア目的の方なんですけど、スコア出るツム全くいません。まあこの中でもマウイが2000万、スキル6で2000万くらい狙える程度で、他のは2000万以下ですね、大体が。はい。で、まあサプライズエルサスキル6なら、まあ5000とかいけるんだけど、わざわざエルサで狙う必要もないかなと思います。で、コイン稼ぎなんですけど、スキル5とか6で5000万以上稼げるのがマジンジャファー、ユーモラスもいけるかな、アリオ、ジシン、バネロペですね。もう一回、スキル5くらいから5以上かな、5000万円狙えるのが今の5体。うん、スキル3とか4じゃまあ大して強くないです、稼げない。だったらアナキン狙った方がいいかなと思います。で、アイドルデールが、積むスコアが一応全積むの中で一番高いんですけど、レベル50になれば。ただこの季節積む扱いなのかな、確かほとんど出てこなくて、サブ積むに。あとは肌色とピンク赤扱いかな、なってるので、シンデレラとか時代でスコア出したい積むのサブ積むに絶対出てこないので、上げる必要がないです。だから狙う必要もほとんどないです。アイドルチップの方ならレベル1から1100とかあるんですけど、まあレベル上げなくても、まあ一応出てくれば、まあ、ジャマレとかのスコアタにはまあいいかなとは思うけど、まあさっきも言ったけど基本的に出てこないので、うん、引く必要はないと思います。はい。で、あとミッションでボム系かな、ユーモラスドロッセルがボム3つ、カラボム3つとでっかいボムなんで、1回のスキルで4つボム出せますけど、まあ別にボム出すだけなら他のツムでも十分活躍しますし、プリークリーが変化系、まあ変化系ならいいよとか、まあ指定、なんか指定されたら、まあさすがにピンポイントで活躍はあると思いますけど、変化系なんてザラにいます。で、マウイが縦ラインと変化系とボム生成、3つのランダムスキルなんですけど、実際ミッションやるときにそんなランダムされると困るので、うん、使い道がほとんどないです。アリオジは特にいいことないです。はい。バネロペも稼げるけどコイン補正があるので、うん、わざわざバネロペじゃなくてもいいかなっていう、なんかいろんな本当にこの積むじゃないとできないってことがほとんどないので、特に唯一性とかもあるわけじゃないので、ほぼ引く必要はないと思います。はい、以上です。はい、バイバイ。終わり方雑だな、相変わらず。